にちは。りんりんチャンネルのりんです。はい、今日からりんりんチャンネルがスタートいたします。はい、今日1本目の動画はティッシュの小よりでくしゃみをしてみたいと思います。まあね、何せしたことがないので、なんかやったらどうなるのかなとか、連続でやったら大変なことになるから1回くらいはやってもいいんじゃないかなと思ったので、早速チャレンジしていきます。はい、これが今日使うティッシュの小よりです。はい、では早速カチャカチャしていきたいと思います。左でいきます。でやります。はい、なんか3回出ちゃったんですがはい、ちょっと私の口も大きかったんですよね。はい、ではこんなくしゃみの動画でしたが、また今度他の動画でお会いしましょう。さようなら。